はい、こんにちは。アラフォー、そしてアラフィフの皆さん。48歳、まもなく49歳になるアラフォー、アラフィフのど真ん中にいる私がですね、まあなんとなく以前までこんな男はダメだよみたいなことをね、お話していると、まさにね、肝を冷やした男性からいろんなメッセージが送られてきたのと、あとはね、じゃあどうすりゃいいんやってことをいろいろとお話しいただきました。で、そのやり取りは限定公開の個人やり取りの中でね、お話しさせてもらったんですけども、今回ね、一通りそれが終わったんで、まとめてこの一般公開動画で、じゃあどんなね、男性になったらいいのかっていう点を、まあつらつらとね、だらだらと申し上げますので、まあ取り組めるところから取り組んでいただいたらいいんじゃないかなと思います。例えばブランド品の扱いについてなんですけども、まあそんなにね、ブランド品は必要ないかなと思いますが、でもやっぱりブランド物のいいところって、例えば私アルマーニが好きなんですけどね、アルマーニって体型をよく見せてくれるような T シャツの形状記憶とか、それから Y シャツの出来になってるんですよね。洗濯してもちゃんと干したらパリッとしてるんで新品みたいなんですよ。でもやっぱりね、3908円とかの、まあ、ノーブランドとか買っちゃうと、なんか3、4回洗濯するとよれちゃうんですよね。よれてちょっとだらしなく見えちゃうんで、うん、でも買った本人は新品のつもりですから、まあ3、4回洗濯したぐらいだからなって感じで着ていくんですけども、もう本当にね、あ、ちょっとだらしなっていうのが無意識に感じ取れちゃうんですよ。でもブランド物ってのは2年経っても3年経ってもやっぱ高いですけどね。シャツでも2万、3万、 T シャツでも1万円ぐらいしますんで高いんですけども、結局長持ちして体型をよく見せてくれてですね、感じがいいんですよ。だから私は、例えばアルマーニでしたらね、 T シャツも1万円ちょっと、 Y シャツも3万円ぐらいと、まあちょっと値が張るんですけども、結局はね、40代の10年間を生きるのにも、50代の10年間を生きるのにも、アルマーニはまあ手頃で、結局は安いんじゃないかなって私は感じてますけどもね。まあ他にもブランド物って結構あると思うんですけども、ブランド物のバッグとかちょっと要注意なんですよ。ブランド物のバッグって目立つだけに、いつも同じの持ってるのねっていうふうに思われると、なんかね、逆に貧乏くさくなっちゃうんですよ。御所を大事にしてるなみたいなね。だからブランドの名前の入ってない、まあ割と安めのやつを3つぐらいはね、使い回したらいいんじゃないかなと思いますよね。なんかカバンいっぱい持ってるのねって思わせるためには、出かけるたびにカバンがね、別のものになっているってことがいいんじゃないかなと思います。で、もっといい効果があって、カバンを入れ替えるってことは、中身をね、こういちいち吟味するってことになるじゃないですか。だから整理整頓の癖がつくんですよ。だからそれはね、1個だと入れっぱなしでしょ。お財布もそうですし、お財布も1個だからこそ入れっぱなしになっちゃうじゃないですか。でもお財布も、例えばね、3種類ぐらい持っていて、1週間ごとに使うお財布を変えていくとかするとね、何が起きるかっていうと、お財布を1週間に1回根っこから掃除するようになるんですよ。で、結局お財布も長持ちするとかね、それからいつも清潔なお財布見えるってことなんで、ブランド物のお財布やバッグに関しましては、ブランド物を使うよりもそういうふうなこまめな整理整頓した方がいいのかなと思います。それでお金に余裕がある方は、まあブランド物のね、やっぱり3万とか5万するお財布になりますけども、それをできれば3つ買っていただいて使い回すと一番いいんですよ。で、もっと言うとね、ブランド物のその3万5万のお財布を3つぐらい買えなければ、とてもじゃないけど年の瀬恋愛は乗り切っていけませんよっていうのが、もうカツカツでしょ。3万5万でお財布買っちゃうと、その経済状態カツカツだったらね、まず20代の女性から40代50代って年食ったおじさんは相手にされないんですよ。あくまでもお金がしっかりあって経済的な心配がないから、無駄遣いをしたいわけじゃないんだけども、お金でピーピー言うような状態じゃないから魅力があるんですよ。これはね、もう動かないんですよ。なぜなら40になって50になって、なんで未だにお金に困ってるのとしか見えないんですよね。20代の男性がお金がないのは、それはしょうがないんですよ。それは同じ年代の男性がね、お金がないのはお互い同じ気持ちだから分かるんですよ。逆に20代でお金持ってたら、なんかおかしいこの人ってなるんで、だから年の瀬恋愛をするときっていうのは、経済的な領域っていうのは絶対なんですよ。だからそこはね、少なくともお金が今なくても何とかして稼ごうって気持ちは絶対いりますね。20代の女性はそれじゃなきゃ持っていけませんから。で、そういうふうに思いますね。で、あとね、そう、時計ですね。時計は最近いらないですね、本当にね。時計するぐらいだったらブレスレットつけといたらいいんじゃないですか。ブレスレットなんて1万円ぐらいで、それなりに見栄えのいいシルバーとかあるでしょ。メルカリでそれこそ買えばいいと思いますよね。私はもうしてませんけどもね、ピュッとすれば、本当これ男の魅力出すためにはブレスレットってのはいると思います。それがね、ワイシャツの長袖からチラッと見えるのがいいんで、夏場はあえて外すって感じが私はおすすめですね。それがなんか結局ね、20代の女性からして一番ウケたと思うんですよ。私の体験で恐縮ですけどね、他にも違う意見があるかもしれませんけど、私の場合はそうでした。
で、ここから肝心なことを申し上げます。持ち物とかなんとかっていうのはもう形だけすぐになるんですけども、自分のことを絶対話さないってことは肝を銘じていただきたいんです、絶対ですよ。これすごく重要なんですよ。なかなかねできないと思うんですよ。40代とか50代になってくるとそれなりに人生経験豊富になってきて成功体験もあったりね、いい思い出苦い思い出いろいろあるでしょ。だからついついそれをね分かってほしいと思うんで喋っちゃうんですよ。でアウトですよ。これはもう完全に自分語りは全然アウトね。で自分の魅力とか経験を話したいところなんですけども、ぐっとこらえましょう。ほとんどの女性があなたの車のね話とかゴルフの成績、それから人脈とか仕事の実績なんで興味ないです。本当これね、モテない人の典型はね、誰に対しても自分の俺こんなにさ先輩や上司に気に入られてさとかね、後輩たちにすごく優しくしてるんだよ俺ってさ、なんかこんなこと言われちゃってなんか大変だよみたいなね、こんなこと言うんですよ。アウトですかねこんなのは。これ言った瞬間同性ですら興味を示さなくなります。何こいつ見てえやつだなって、興味持つ人はいません。だから相手からそういうふうな過去とかね実績を聞かれるぐらいの人間になって話すのはいいんですよ。誰も聞いてくれないから魅力がない人間なんですよ。誰も聞いてくれないから話したくなるんですよ。だっていつも聞かれてたら喋んのもまあめんどくさくなってきますよ本当にねだからそのぐらいがちょうどいいんですよ、でね、男性の立場から例えばなんですけど、女性にねどっか美味しい店知ってるとか聞くとするじゃないですか。したら女性はね、最近ね私行った店なんですけども、インスタでも出てるんだけどこういう店があるんですよって紹介してくるとするじゃないですか。駅前の何々ってとこ良かったですよって。そしたらおじさんが何を答えるかっていうとね、40代50代の男性が何を答えるかっていうと、ああそこね知ってる知ってる、まあでもねこっちの方がいい店だと思うよっていうふうにやるとどうなるかってことなんですよ。だから自分の知識や経験とか情報がたくさんあることをひきらかしたいだけなんですよ。これは女性はねせっかく自分がいいと思ったところを紹介したのに追っかぶせてこっちの方がいいよって言われたらもう完全に否定された気持ちになるのと、あこの人結局自分に物を尋ねたのは自分が言いたいことの段取りだったんだっていうふうにすぐに感づかれちゃいますから、だから最悪なんですよ。だからこういう人はモテなくって40代50代になっちゃうんですよね。だからモテない原因っていうのはもう本当にね散見してるんですよ。40代の人50代の人ってモテない人って出会いがないんじゃなくて出会いを自ら潰しまくってるんですよ。言ってみれば会う女性にもうねこうクソを投げてね嫌われてるんですよ悪い表現ですけども本当そうなんですよ。それに気づかないからずっとモテないんですよ。だからちゃんと何がいけないのかどうすればいいのかってことを日々学んでいかないとその脳みそは治んないんですよね。おっさん脳っていうかねモテない脳っていうのはで自分だけは大丈夫っていうところが違うんですよ。でそういうふうなね思い込みとかね情報不足とかね油断っていうのが男性の人生をどんどんダメにして、いや俺もまだまだいけんだろうみたいなね最も良くない状態にしますので、自己肯定感は邪魔にしかならないというふうに肝に銘じた方がいいと思いますね。で話題としてはねやっぱりね普段遊ぶ場所とか今まで行った旅行先とか、まあ最近使ってる動画配信サービスはどうとかね、つまり20代の女性はネットを中心に生活回ってますから、ネットにちゃんとね触れて強いことを示していかないといけないんですよ。ネットフリックスにね有料課金してないとか、アマゾンのプライムに入ってないとか、これ40代50代でそんなやついるのって話ですよ、ね、だからそういうねサブスクリプションをケチってる段階でもうモテない男性なんですよ。経済的にもケチケチなんですよ。やっぱりアマゾンプライムは当然入っていて通販をよく使ってるよっていう状態をちゃんと示唆しないといけないと。でアマゾンプライムを使ったら損みたいな感覚ですよ。ほとんどネット使ってない方は違うんですよ。だってネット通販をもう使い慣れて使いこなしてるからプライムに入ってないと損だよねって。プライム入るとコンテンツも見れるし、今上がってきた新作コンテンツってこれだよねっていう話題を女性が受け止められるんですよ。テレビの話題なんて出してるのあんたどんな老人ですかって聞かれますからね。最近テレビでさみたいな枕言葉アウトですからね。誰がテレビ見てんのっていう時代ですよ今。だから動画とかニュースとか情報ってのはネットで撮るわけですから、動画配信サービスでネットフリックスとかねビーバーとかね入ってないとダメですよ、で入るぐらいのライフスタイルじゃないともう20歳の若い女性とは合わないんですよ。これが現実だと思います、で休みの日の過ごし方とかもそこで決まってきますよね。休みの日の過ごし方も人脈とか経験とかを感じさせるようなことをほろっと言うとですね、休日はねドライブチームの集会に出てきたよ君はみたいな感じですよ。そこで自分のことをつらつら喋るからダメなんですよ、だから車の自慢をしたいんだったら今みたいにさらっとね2秒で言って終わりなんですよ。でそうすると相手の中には車のことなんだかんとかなのねって刻まれるでしょ。でいつかあなたに興味を持った時に聞いてきますから、
あれってどういうことなの、その時には自慢話をしてくださいって話なんですよ。だからね、自慢話するのが早いんですよ、むちゃくちゃ。信頼関係ができて興味を持たれてから自分の過去語りはいいんですよ。でもそれがないのに過去語りするからもうね、鬱陶しいんですよね、40代男性、50代男性。しかもそういう人に限ってタバコを吸うでしょアウトですよね、アウト、うん、で、学生時代のこともまあ話題に出していいんですけども、自分の学生時代のことは話さない方がいいです。20代の女性はつい最近が学生時代ですけども、40代の人は遥か昔なんですよ。20年前の話ですよ、ね、戦争から帰ってきた人がね、いや戦争の時は辛かったよみたいな話をしてるもんなんですよ。すごいギャップがあるんですよ。だから40代になってきたら小学生、中学生、高校、大学の話まあしない方がいいですね。何それみたいな。卒業後に思い出はないのかってことですよね。そしてもっと言うと今を生きてないのかってことになりますから、どちらにしても話していいことはないんで話さない方がいいです。とっかかりとしてね、ねえ何々ちゃん部活とか何入ってたみたいな感じで聞くんですよ、うん、でもうちょっといいのは、まあ俺野球部ばっかりだったんだけど練習さ全然出なくて、あちょっとあんまり語れるほどのものはないかな、何々ちゃんは運動部だった、部活入ってたみたいな感じで聞いていくといいじゃないですか、ね、そしたら自分の部活にあんまり話すことがないよっていう段取りで君のことが聞きたいになってくると話しやすいでしょ。でしかも自分がどんな部活に入ったのかちょろっとだけね認識していただくことができるから反応を見ることができるんですよね。野球部っていう風なアクションで行くのか、それとも将棋部で行くのか、そこら辺はご自由にお考えくださいということでございます。とにかくちょびっと投げて、それで自分のことはもうね広げない、相手のことをどんどん広げてあげるってことなんですよ。相手の方が私はねってテニスやってたのって言ったら、テニスってさ公式と軟式あるじゃん、やっぱどっちも練習きつそうだよねみたいな感じでね、そうなのよって、グラウンド外周とか結構したのって、当時はね10周ぐらいしてたかなって、すげえみたいな感じですよね。だからその子をいつも主人公にしてあげて、すごいことをやってきたんだね、貴重な体験をしたんだね、だからあなたは今こういうふうにたくましく生きてるんだね、賢いんだねっていうふうにどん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 盛り立てて肯定感を高めてあげるのがイケてる男性の会話の仕方なんですよ。なのにね、自分はこんなにすごいことをやってきたんだよ、自分は今だからこんなにすごいんだよって話すでしょ、アウトですよ。こういうのは全然イケてないですよね。でちょっとねファッションなんですけども、やっぱりね髪はね月に1回は絶対行った方がいいのと、で自分でヘアスタイルもオーダーした方がいいです。特に芸能人のこういう風にしてくださいって感じでスマホに写真を撮ってね、こういう風にしてほしいんですけどみたいな感じで正面と後ろと横上、この4枚か5枚ぐらいの写真を持って、ヘアメイクさんのところに行ってね、こうしてくださいっていう風にするんですよ最初はね。それからだんだん自分流のアレンジにするといいと思います。ですんで、誰でしたっけ、星野源さんがなんか平均的なあれなんでしょ、ということは星野源のヘアスタイルしてくださいでいいじゃないですか、うん、それとかね西田敏行のヘアスタイルにしてくださいとかねわかんないですけどもね、そういうふうにやっぱりね芸能人ってものは、不遜かもしれませんけども、私たちのファッションには外しちゃいけないモデルになると思います。であとヘアスタイル、そうですね、それを維持できるヘアスタイルのヘアセットの訓練ですよ。帽子をかぶる職業であってもね、朝はセットをしてください。セットが上手になるってことも大事なんですよ。だからどうせ帽子かぶるからとかね、どうせ何々だから鉢巻きするからとかで全くセットしないんじゃなくて、ちゃんと髪については触る。そうするとね、勤務が終わって帽子を取った時とか鉢巻き取った時でもこうやって整えるでしょ。だからそういう整える姿が慣れていくと、そこにセクシーさが感じられるわけですよ。こういう風にね、こういう風にやる男性になっていかないと、自然に。だから髪ね、帽子取ったらもうザンバルでこうやってね触りもしないみたいなね、こんなねダメですよ。こういうの本当に思ったよりも男性は自分の見た目とかに気を使わないといけないです。男は見た目じゃねえよとか言う人いますけど、見た目ですからね。見た目すらできない人に、見た目を整えるっていう中身がない人に何があるんだって話ですよ。ちょっと言い過ぎたかなまあこの辺ぐらいにしておきましょうか今日はね、はい、こうやったらいいよっていうことで私なりに感じたことをお話してみました、まだまだ言いたいことあるんですけど今日はこのぐらいにしておきましょうか。じゃあおやすみなさい。